今年最後のなこなぎラジオなんですが、青山なぎさちゃんが今回収録日当日に体調不良でお休みということで、代理を務めてくれる子がやってきましたよ。どうぞ。はーい、桜小路きなこ役の鈴原のぞみです。よろしくお願いします。のんちゃんが来てくれました。のんちゃんです。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。なんと年末になこのんの二人でラジオをお届けしていきたいなと思っております。よろしくお願いします。のんちゃん初じゃない、こんな二人でさ。そうなのね、初めてで、ね、そうだから、めっちゃ緊張してます。あ、よかった。今ね、ちょうど今どんな気持ちって聞こうとしたら、はい、緊張してるって帰ってきた。めっちゃ、あと、なんか私、なんだい？なこなぎにだけ若干敬語がまだ残ってる。それはそう！確かに！なんでいいよ！たまにおはようございますみたいな、急に。そうだわ。なるの。確かに。そうそう、だから今日は敬語を取りに来ました。そうだよね。そうなんですよ。二人でお話しするのをきっかけに、ちょっとなぎおさんはまた後日、敬語外していただければと思いますので、そうですね、あんまり代理というのでプレッシャーは感じることなく、それでは今年最後の放送ものんちゃんと二人で楽しんでいきましょう。はい、よろしくお願いします。結ぶ、結ぶ。つながる、つながる。輝き、輝き。ラブライブスーパースター、リエラ。東京 FM What a Wonderful Radio。 シェキラダンス、シェキラダンス、シェキラダンス、シェキラダンス。What a Wonderful Radio、 私たちリエラのシェキラをお届けしております。ということで、ラブライブスーパースター、私立結ヶ丘女子高等学校スクールアイドルリエラ、荒瀬千里役の美咲奈子です。こんばんは。同じく桜小路きなこ役の鈴原のぞみです。こんばんは。番組ハッシュタグはなこなぎラジオ、ひらがなでなこなぎ、カタカナでラジオなんですが、今回初めてのパターンでございます。なこのラジオぜひとも使わせていただこうかなと思っております。ひらがなでなこのん、カタカナでラジオ、こちらをつけてぜひともつぶやいてください。なぎさんもよろしくお願いします。よろしくお願いします。そして今回お届けするのは、今年ラストの放送にふさわしいこちらです。
せーの、第2回なこなぎラジオ名場面新場面大賞。いきなりね、2人で呼ばれてちばちばめん大将みたいなということで、あんなことやこんなこと、うんうん、いろいろありました2023年。この番組でもあんなことこんなことそんなことどんなことでしょうか、いろいろございました。そしてそのあんなことやこんなことの中からリスナーの皆様が選んでくれた名場面珍場面とは、珍場面なんてないんですけどねこのラジオね。あ、そうですか、うん、名場面しかない。本当ですか、真面目な、すっごい真面目な、もうありがたいお話しかあまり言うのやめとこ。なんか真面目なシーンこそ見たことないよ。やめなそういうこと言うな。そんなことないんですよねきっと、まあ、そうよ、うんうん、皆さんもきっと真面目に選んでくださったと思いますので、楽しみということで、こちらの企画にたくさんのメッセージをありがとうございました。ありがとうございます。それでは第2回なこなぎラジオ名場面珍場面大賞、早速発表に参りましょう。まずは青山なぎさ部門、選ばれたのはこちらです。ねえ、ねえちゃん来ないかな、え、え、来ないかな、え、え、いいよいいよ、サビが来る。レイちゃん、レイちゃん来ないかな、レイちゃん来ないかな、見せてください。きなこいいね、あ、嬉しい。レイちゃん A なんだ、そう、レイちゃん A なの。ね、きなこ率高いし発生率が高いね、発生率。はい、というわけで青山なぎさ部門選ばれたのはえい連発でした。あすごい、ちょっとメッセージいただいております、ご紹介させていただきます、はい、うん、長崎県のラジオネームそらさんからいただきました。第64回放送のスクフェス2のプレイ中の出来事が新場面だと思います。あれあ、そっちなんですね。れんちゃんの特技が発動した時に、うん、えいと言うと、続けてなぎちゃんもえいと言い出し始めたのが面白くて覚えてます。あとれんちゃん来ないかなと特技発動待ちしてるなぎちゃんが可愛かったですとのことです。こちらね、うんうん、突然ね、あの、はい、来てくれて青山なぎさ部門えいですとか言われてもわからないかと思うんですけれども、あのスクフェス2をこのラジオでプレイさせていただいたことがありまして、うんうん、そこであのなぎおさんがプレイしてる時に、はいはいはい、さっきあののんちゃんもきなこめっちゃ来るって言ってくれて、はいはいはい、喜んでくれてたんだけど、あの特技をね発動すると、うん、れんちゃんえいって言うんです。それに対して来ないから来ないからえいえいみたいな感じでずっと言うから、私からするとすごいもう画面からも流れてるし目の前からも流れてるし、ずっと立体音響みたいで楽しかったよっていうのが珍場面らしい。あ、そうなんです、名場面ではなく珍場面じゃない、一発目が珍場面か。いやでも確かに今聞いてるだけでも、うん、こうどっちがどっちの音声とか分からなくなってえ、なんレンちゃんすごい特技やるやんと思って聞いてました。レンちゃんの特技発動は実際きなこよりは多分少なかったですね。確かにめっちゃうちの子喋ってましたね、きなこちゃん結構あの特技発動してくれましたので。いや嬉しい、偉い子だな、体力回復ですからね。そうですね、うちの子のね。そうか、のんちゃんもスクフェス2結構プレイしてたりするんだよね。やってますよ、うん、みんなのボイスがさうん、A だったら面白い。A A A。もう集中できないですよ。全然ボイス消すかもしれん。だからね、続いてもご紹介したいと思います。はい、第2回なこなぎラジオ名場面珍場面大賞、続いては、うん、三崎なこ部門、選ばれたのはこちらです。なこのほっぺはもちもち、私の頭にめみが生える。いた、う
サギの耳がぴょんぴょこ生えるあ、いらっしゃい。ちょっと私もウサギになってみる。はいはいはい。ぴょんぴょこぴょんぴょこぴょこぴょこぴょんぴょんぴょん。嬉しい、愛の手が入った。すごい、私こんなこと言ってたら楽しそうだ。というわけで、みさきなこ部門選ばれたのは歌うみさきなこでした。あ、私歌いがちだね。結構割と歌ってますけど、え、だってこれ、読ませていただきます。はい、大阪府のラジオネームショコラさんからいただきました。お正月で年賀状をなこなぎのお二人が書く回の時に、なこちゃんから生まれた名曲です。その名曲覚えてなかったんだけど。私の頭に耳が生える、ウサギの耳ぴょんぴょこ生える、あ、そうね、ちょっと私もウサギになってみる。即興でなぎちゃんが愛の手を入れたのに完璧すぎたのと、この後についたあだ名が、はい、ウサギなこと青山なぎさうになってたのが面白すぎて、この部分を選びましたといただきました。めちゃめちゃいいじゃないですか。これはもうちょうど、はい、でも1年もうな、な、1年ぐらい前ですね。あのお正月企画として、うん、なぎおさんと一緒にうさぎ年だったので、今年がだから、それで年賀状を書かせていただいて、思い思いのうさぎを書いてた時に、はいはい、私の自分のイラストとそこにうさぎさんと、でせっかくだったら私にもちょっとうさ耳生やしてみようかなって言って、はい、歌ってたらしい。へえ、いいですね。なんか高校の休み時間みたいな。うん、のちゃん、あのこれ私から聞くのもあれだけど、はい、この曲どうですかね。すごい、なんか2人の歌声がマッチしていて、もう2人の曲聞きたいな、もっとって思いましたよ。やっぱ思ってへんこと。絶対いじられてるよ。そんなことないよ、やっぱ歌声素敵だなって。うちの鈴原のぞみはね、笑顔でね、はい、ちょっと優しめの毒を吐くからね。そんなことないですよ。え、でもこの対象というか選ばれないと、うん、はいはい、覚えてなかったこの歌。そうなんですか。結構印象的ですけど、 そのくらい私多分感覚でやってる感じですか。フィーリングで生きてるかも。いやでもそれでこんな名曲が生まれるなんて素敵。そんなことある。いや、いや、ありがとうございます。ありがとうございます。それでは第2回なこなぎラジオ名場面珍場面大賞、続きはこの曲の後に発表となります、うん、せっかくなのでのんちゃんの曲流そうと思うんですけど、曲紹介お願いしてもいいですか。いいんですか。もちろんでございますよ。それではいきますよ。私鈴原のぞみが担当する桜小路きなこでビギナーズロック。なんていいお天気さ、朝ごはん食べて一緒にお出かけしましょう。で誘ってみよう。
送りしているのは桜小路きなこでビギナーズロックです。この曲大好きなんだ。嬉しいです。聴いても見ても元気が出る。本当ですか。じゃあ嬉しい。一緒に踊ってくださってて今もなんかね、このギターを弾いてるようなロックの振り付けがもう覚えやすいっていうのもあるし、きっとこれあれでは見た皆さん踊ってくださった方いたんじゃないかな。あ、でも、結構いらっしゃったかも。いたの。これもだし、あの、ビリビリ、あ、T シャツビリビリに破いちゃうとこやってくださってて嬉しかった。キャッチーなところが可愛いですよね。ありがとうございます。東京 FM What a Wonderful Radio、 リエラの美咲なこと鈴原のぞみがお届けしています。それでは第2回ナコナギラジオ名場面珍場面大賞、まだあのシーンが出てきていないぞという方ももしかしたらいるかもしれませんが、ここからもさらに盛り上がっていきましょう。よろしくお願いします。のんちゃん、よろしくお願いします。それでは第2回ナコナギラジオ名場面珍場面大賞、続いては、ゲスト部門、選ばれたのはこちらです。なんだなんだなんだ、ちょっとなんだ、ちょっと待って待って、何ですかこれ、何、待って、キュウリが2本めっちゃでかい。すごい、いいんですか。音いただきます。こちらのナコナギラジオ ASMR の、すごい、うまい ASMR が、幸せヘッドホンがいいね。うん、まグッドグッドが出ました。キュウリですね。いい、あ、もっと高いのがいい、もっと高いのがいいかな。じゃあいいな、なんかほのぼのしてていいですね。めちゃめちゃ。ではさゆりん、てゆを楽しんでください。てゆ、さゆのてゆです。さゆのてゆ、いけ、さゆてゆ、足さゆてゆとかなら、ね、聞いたことあるんですけど、てゆです。てゆ、まさかの伊達さゆりということで、ゲスト部門選ばれたのは伊達さゆりゲスト回でした。なんと今回この回への投票が一番多く集まったそうです。すごーい、もうなんか濃かったもん全てが。ちょっとこちらも読ませていただきますね。はい、愛知県のラジオネームのっぽあごさんからいただきました。私が選ぶ名場面珍場面は伊達さゆりさんゲスト回キュウリ ASMR です。キュウリをボリボリかじるタイミングでたまたまラジオを聞き始めた人は、え、何の番組、カッパ専用チャンネルとなったこと間違いないでしょう。これでもう一ついただいておりますよ。はい、北海道のラジオネームウルトラニャンコさんからいただきました、足湯ならぬ手湯、伊達さゆりん誕生日会なのにタジタジ、キュウリ1本プレゼントしたり、結構めちゃくちゃな回で面白かったです。いただきました。いやー、もう今の場面聞いただけでめっちゃ面白かったんだろうなっていうのが分かりますね。伊達さゆりちゃんが来てくれた時に、あのお誕生日のお祝いをしようとなりまして、あの実はあの肩叩き肩揉みもしてたんです、この回の時に。そうなんですね。それがあったり、とにかくもてなそうということで、大好物のキュウリ、ポテチ、肩揉み、あとはテユ。おー、すごい至れり尽くせりだ。その場であの洗面器みたいなね、こうね、お湯を入れて、あのどうですか、適温ですか、大丈夫ですかとか言いながらこう。でもなんかいいですね。ナコナギラジオっていつでもちょっと家族感があるアットホーム感がある感じが好きです。次がのんちゃん遊びに来てくれたらなんかもてなせたらいいですね、これね。いや、ぜひぜひポテトとかお願いします。ポテトとかよろしくお願いします。では、第2回ナコナギラジオ名場面珍場面大賞、続いてはお知らせ部門、選ばれたのはこちらです。最後のお知らせですが、なこちゃんにヤンスをつけて読んでほしいです。何をもってそう思ったでヤンス、わからないでヤンス。それでは紹介するでヤンス。お願いするでヤンス。さあ、リエラからのお知らせでヤンス。リエラサードライブツアーファイナルは3月4日5日埼玉公演、リエラ単独公演では
初めての声出しライブでやんす。そうでやんす。さらに愛の程度が濃いんだよな。さらに3月15日にはリエラセカンドアルバムセカンドスパークルが発売でやんす。楽しみでやんす。今日初めてオンエアした結構重要なこと言ってるんです。そうね。トラプトリーも、もちろん収録されるでやんす。聞くでやんす。他の楽曲も現在 YouTube でサビのみ順番に公開中。いろいろな企画や特典もあるので詳しい情報は公式サイトを見てほしいでやんす。見るでやんす。ということで、お知らせ部門選ばれたのはでやんす。でやんす。わあ。いや、のんちゃんもちらっと言ってくれたんだけどさ、はいはい、かなり重要なお知らせ結構してんだよ ね、 そうですよね。この回なんか大事な時期ですよ。そうなんだよね。ちょっと読ませていただきますね、はい、愛知県のラジオネームポカポカヨヨヨさんからいただきました、うんうん、お知らせの語尾に〇〇をつけるシリーズ、うんうん、なこなぎのヤンスがお気に入りです、うんうん、なこちゃんのヤンスもとっても可愛いですが、なぎちゃんのヤンスがしっくりきすぎるんだよな。しっくりくるって何？いやでも確かにすごいずっとヤンスやってた方に聞こえますね。ずっとやってたんですよ実際、うんうんうん、あの結構口癖みたいに一時なって、最近でも落ち着きました。確かに言ってたかも、はい、言ってたの。そうそう、ちょっと落ち着いておりまして、ただいまですね、あのお休みの方の存在感がありすぎでヤンスかなり濃い。やっぱすごいな、なぎちゃんはさすがだよ。これ褒められてるんだよね。なぎをいじられてないからね。なぎちゃん、私もヤンスで頑張るよ。そこはヤンスだ。ヤンス頑張るでヤンス。なぎちゃん。面白いな。そうだよね、うん。セカンドスパークル発売前にヤンスしてるんだよ本当に。いやー。よかったな。というわけで第2回なこなぎラジオ名場面珍場面大賞各部門の音源を皆様からのメッセージとともにご紹介いたしました。はい、それでは、はい、審査委員長の鈴原のぞみさん、大賞の発表をお願いいたします。おい、審査委員長だったんですか。めっちゃめっちゃ普通に聞いてました。先ほどの発表させていただいた各部門の中から一つ大賞をぜひとも審査委員長の鈴原さんに決めていただきたい。本当に言ってますか。私も何言ってんだろうと思ってます。大賞を決めるの、はい、ぜひともいいなと思ったもの一つ、ぜひとも。あ、怒らないでねみんなね。大丈夫だよ、ちょっと予防線張っとかないと。こん中か。でも結構どれもインパクト強かったですけどね、ちょっと悩みますが、はい、それでは発表します。第2回なこなぎラジオ名場面珍場面大賞、大賞は ゲスト部門伊達さゆりゲスト会です。おめでとうございます。おめでとうございます。伊達さん、伊達ちゃん、重ねてですね、大変な役目を本当に申し訳ございませんでした。そんなことないですよ。いきなり来て、いきなり審査委員長大役を任せてしまった。いや、なんかあんまりちゃんと私理解してなくて何か対象のものを渡されるんだと思ってたんですよ。あ、そういうことね。決まっててもすでに。いやいやいや、これはもう審査委員長の鈴原のぞみさんに選んでいただこうという、うんうん、いやー、ことで選ばれたのはゲスト部門の伊達さんのゲスト会でございましたね、はい、ゲスト会でございました。なぎおさんも聞いててくれたら嬉しいな。伊達も聞いててくれ。ぜひともののんちゃんが来た際には次はポテトをね、ご用意、ぜひぜひお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで第2回なこなぎラジオ名場面珍場面大賞、改めてたくさんのメッセージをありがとうございました。ありがとうございました。そして何より番組をずっと聞いてくれて応援してくださり本当にありがとうございました。ありがとうございました。What a wonderful radio。宝物を見つけた子供のように奏で始めたんだ夢を。
東京 FM What a Wonderful Radio、 リエラの私のシンフォニー2023バージョンをお届けしました。早いものでエンディングでございます。あっという間ですね。さっきのコーナーの終わりにもうあまりにも皆さんからのメッセージが嬉しすぎて番組最終回みたいなテンションでやっちゃったんですけど、いやまだまだ続きますからね、うんうん、今日に関してはナコノンラジオでございますが、ナコナギラジオまだまだ続きますので、これからもたくさんのご声援のほどよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それではリエラからのお知らせをのんちゃんお願いします。はい、リエラからのお知らせです。来年1月2月にリエラフィフスラブライブトゥインクルトライアングルを福岡東京の2都市で開催します。そして1月10日にはラブライブスーパースターリエラフィフスラブライブトゥインクルトライアングルテーマソングシェキラーも発売されます。こちらは現在視聴動画も公開中です。さらにただいま3週連続でフォースライブツアーの映像がキャストオーディオコメンタリー付き有料配信中です。1週目は千葉公演デイ1をカレードスコアによるコメンタリーでお届けしています。詳しくは公式サイトをチェックしてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。そして What a Wonderful Radio の後夜9時半からは杉野陽介さんがお送りする今夜もオフトークです。ちなみに私たちのオフトークはオーディでも配信中です。はい、今回のんちゃんとお届けするトークのお題は、はい、北海道のラジオネームうるかしすーさんからいただきました。ありがとうございます。筋トレやストレッチをしていますかといただきました。なるほど、なるほど。筋トレストレッチについてのんちゃんとお話ししていきたいと思います。はい、お願いします。ということで今年最後のオーディでのトークも忘れずチェックお願いします。それでは明日も What a Wonderful Day、 そして What a Wonderful Year、 私たちとはまた来週火曜日の夜9時に2024年にまたお会いしましょう。次回ものんちゃんと2人でお届けします。リエラの美咲なこと鈴原のぞみでした。良いお年を。